で体向こう行ってあそこ投げる。うん。上にね。ああ、これあれだ。これが全部もうあれだ。全部油だ。今思ったけど。あ、本当だ。泡じゃないんだ。泡じゃねえよ。全部油だ。それはあれだわ。それは、なんか、前も言ったなもんであんなあれだわ。あんなに、わちゃわちゃしとったんだ。まず、いただきます。えだね。うん。こちらだ。
がある。